こんにちは、ブルーホースです。100年後に破産する社長、桃鉄やっていきましょうか。まあ昭和から令和まででね、もうそろそろ100年が経とうとしているところでございますんで、まあそれに便乗してやっていこうかなと。はい、ワールドはですね、ぜひできればですね、あの視聴者の皆さん、私に買ってください。そっちもぜひやりたいと思いますんでね。はい。ということで、前回ですね、1年目終えたところで2年目やっていきましょう。で、ですね、まあ、一攫千金とかね、一攫千金とかあったっけ？ああ、じゃあ俺が前より使ったのは千載一遇だった。はい。で、カード数分丸々が入ってからそのカードを使ってもう一度行動することができる。あ、なるほどね。20丸があればいいってことなんですね。はい、OK。以上、インフォメーションでした。ということで、2年目早速スタートをやっていきましょう。で、パート1が終わってですね、早速奥様に突っ込まれました。お前の実況クソやかましいだけでさ、本当に言っていいのか言ってはいけないのかわからないの情報もブラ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 喋りやがってて、もっともう32歳超えたいいクソおっさんなんだから、ちゃんと丁寧な実況をテンション高くやりなさいというですね、非常に難しいお題をいただきました。さあ一応雷神社長ですね。まあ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 、言うて、まだね、100分の1が終わったところだから、全然これからよ。うん、頑張れ。ということで、特急カードあるんだけど、5マスだから、で、しかもさ、まだ誰も来てないんで、まあ、冷静沈着ですね。で、一旦を丁寧にゆっくりやっていきましょう。6か。6だと、どこ？1、2、あ、でもなんか変えるぞ。変えるんだけど、これは 80%、あ、2個。ユリ、あ、赤貝、僕ね、貝の中でもですね、ホッキ貝と赤貝が大の好きでして、ちょ、どこに行こうというのかね。じゃあ、名取に行くと、1、2、3、4、5、6、7でしょ？他のメンツがあとどのくらい、ちょっと待ってね。ちょっと全体マップで、他の連中があと22と20。もう一旦、じゃあ遊べるってことか。特急カードいざとなったら使えばいいから、じゃあ、名取で、名取行くにはこっちから行けってことね。了解。じゃあ、ナトリを、赤貝を買いましょう。ね、みんなも赤貝とかさ、特にみんなさ、アワビとか大好きでしょ？アワビとか。ね、アワビのさ、こう焼けていく中で真ん中がうにゅうにゅうやっていくところさ、指でツーっていうのさ、まあ、焼いちゃダメなんだけど、ということで、急行電車を使ったところで、あー、またカードか。しかも、急行周遊か、やばいですね。急行周遊、しかも、おならカードで、絶対私のことを飛ばす気ですね。てか、あ、じゃあ、これみんな飛ばせんのか。あー、やばい！でも、そっち側に飛ばすっていうことは、もうあまり行き先がないから、スカシッペ、おお、やった！スカシッペとかあるんだ。これ初めてかもしれない。オナラマンがスカシッペになるケースは、何回か、家族で遊んでたけど、初めてになってますね。オッケーですが、あ、1億4000万も払ってさ、しかも折り返し通行させられるってもう、終わってんな。なんか、俺が理想とするような、なんか展開をこいつがずっとやっているような気がする。なんて野郎だ。ということで、ね、今でも特急から使うのもったいないから、とりあえずサイコロ回しましょう。くるくる。しかもいいですね。4ってことは福島に泊まって買うことができる。ガラス繊維工場とか中でもね、50年後とかにそのガラス繊維工場とか200億とかで買ってみたいですよね。オッケー。なんか一瞬画面が止まった。一瞬止まったけどなんとかセーフだったね。ということで、急行集、そうだね。使ってくるね。で、これで次のターンで、射程範囲に入ってきやがったか。おら、金を払え。うわー、目の前に嫌がるぜ、陽気費。でも、しかもこいつ金も持ってるし、資産も持ってるし、最強だよな。おっと、お前ここで特性量使って大丈夫なのか。どうせまた ボンビーのことを貧乏人って言っちゃ、それはまずいよね。あー、でも、急行は400万なんだ。安いもんやな。ってことで、はい、3を出してあげます。2かよ！じゃあ、ここで米沢牛を買うことができない。米沢牛や、しかも4区が、4区で 4% って、この世界だとどうなのかな。でも、とりあえず、孫品ラーメンとか、孫品って何？孫品って。上杉鷹山とかさ、上杉鷹山3000万で 50% 微妙かもしれない。でも、こいつなんか5とか出してきそうなんだよな。予想通り。あー、3か。よし、マイナス。違うな。あー、離れていった。あー、なるほどね。おー、メルカリを料理する。あれが来てましたね。オッケー。じゃあ、メルカリ料理屋さんで、ほい、じゃあ行きましょうか。じゃあ、333。OK、じゃあ、このまま進んでて。とりあえず、こいつは、じわじわ現金を増やしていかないと、まあ、太刀打ちできないくらいにビュー。なんで？今、お金稼いだのに、どんだけ、もうこいつ、残念でしかないよね。ということで、はい、1出しましょう。5！ ここで 5！ どうしようかな。ちょ、毎回押しちゃうんだよな。4、あー、なるほど。じゃあ、カード取りに行こう。4だったらまだ出せる数字だからな。ただな、あいつもな、乗っ取り、お、いいですねー。ナイスですねー。で、あれ、でもこいつさ、こいつも6、あー、また急行、そうか、なるほどね、急行周遊使って。うわー、こいつがゴールすんのかよ、マジかよ。あり
関係ねえって、美人で金持ってて休校収入も持っててって、もうせめてパイパイ貧乳になれこの野郎。いやでもね、まあ仕方ない、これが勝負の世界ですからね。じゃあそうなんですよ、あのね、100年をやっていくにあたって当然俺の目標は破産ですよ。破産を目指しているんだけど、はおうおう儲かりまっか、さっぱりわやですわ、そうでっか。僕の故郷ですね、僕の故郷大阪ですね。まあ故郷大阪っていうのはちょっと大げさかもしれないけど、あの確かここに吹田ってあったはずだから、ね、僕吹田出身なんだけどね。うん、うわこいつ急に元気になりやがった、急に元気になって大阪行くでーっつって大阪行くでーっつって、おーしかも8700万、おー急に羽振りが良くなってるっすね、オナラカード、そしてまた借金を背負わされるもう残念、かわいそうになってきたわだんだんと。じゃあカード、じゃあとりあえずでもまあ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 まだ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 、31ちょっと待ってね、あちちちちち、何回ミスんの何回ミスんの、ちょちょちょ、ちょっと待ってね、3でしょ、1、2、3、1、2、3、うわ何にもできねえじゃん、マジか、どうしようかな。じゃあ近づいていくか、近づいていって坂田に泊まって買うって言っても無理だよね。内裏倉庫、写真記念館、日課の写真のあれなのかな、その歴史でもあるのかな、それからなんかそもそも写真がその名産の地、写真の名産ってどういうことだ。まあいろんなところに行っていろんな経験をしましたけど、ね、山形とかだったら僕蔵王に行ってですね、あの2時間スキー場でさまよったっていう記憶とかもあるからね。で、あの帰った後のあのビビンバとココアがうまかったってどんな組み合わせだよって話、またスカトールスプレーだよ本当に、もうどうせスカシッペするんだろう。でもな、さすがにな、俺らが1位と2位だからな、それをあのやっぱブーってどこまでと、うおー北海道には行かないんかい、中途半端な飛ばし方だな。で、はい、じゃあ、私と一緒にですね、あの函館市場でですね、函館市場回転寿司屋なんだけどね、ビヨーンと飛んでいくって、なんか俺よりも幅が、あ微妙だな、おめえのが近えな。で、まあ、あのとりあえずあれですね、大阪に行くのを自分の特権として、まあ、確固たる地位を築くために今やっているということでございますね。で、ここに泊まると何かか、絶好調、何何何、物件を100件買ったりぶっ飛び、ああ、来るも来ないも、はい、わしの気まぐれじゃ、来人記念して、最初悲しい記録を達成、悪行、ああ、10回目ですね、はい、お小遣いあげろ、おっと、その前持ち帰りまで、ああ、なるほど、めちゃくちゃいいじゃん、ってことは1億4千万、1億6千万をもらったっていう話ですね。了解、じゃあ、はい、ちょっと待ってね、ここまで来ると、乗っ取りってさ、下がってないといけないですよね。まあこれは後半に使いましょう。じゃあとりあえずちょっと近づかないといけないと思いますよ。せめて貧乏神はまだつかないようにするためにも、ちょっと、あちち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 もうあのさすがにあの視聴者のみんなもブチギレる、お前何回やんねんそれって言って、赤マスはちょっとこれ変えるのは、あこれちょっと待って、でも A 押したらなんか進んじゃうよこれ多分ね、変えねえじゃん、あ特性霊が変えるからってこと、特性霊なんか買ったって仕方ねえべ、おうだって借金を背負ったら俺も借金を背負ったまんまに生きていこうかなと思ってるんで、タラッタラッタッペン牛ホー、みんなムーにさせちゃうっていうカードですね。どうしようかな、今使うべき、こいつさっきからもうボボボでカード持ちすぎじゃね、そして進みすぎじゃね、うーわーほんまこいつ早漏やん、女の子やけど全部買う気だろ、うーわー全部買う、なんでミルク飴和菓子だけ買わなかったのよ、まあ、お金の都合はあるのかもしれないけど、うわケチくさって、ライジンがまたあの戻された部分をまたも進んでいきましょうって話ね。さあ6歩進む、じゃあ6歩下がって7歩進むってボンビーン、一つもないからニョロニョロリーって、どうしようかな、牛歩すると一マスずつしか進めなくなるんでしょ。で52とちょっと待ってね、その他で、ちゃちゃちゃ、ちょっと全体マップ見て、あと17と5、微妙だなってことは、陽気比を進ませないために牛歩カード使いましょう。私でもせっかく手に使ってみますが、しばらく牛さんになっていただくの、ああ一人だけ、じゃあ陽気比にしましょう。はい、じゃあ陽気比さん犠牲になっていただいて、かわすんかい、しかも使ったら終わりかい、俺じゃあもう終わったべや、そしてお前なんかナメプしてんなこの野郎、一個ずつ進みやがって、どうせ買えねえだろ280万しかない貧乏人がこの野郎で、ああなるほどね、お金ボンビー売れる物件が、なるほど、時ではお金が買えませんと、いつか絶対全てを乗っ取ってやる、陽気比の上に乗ってやる、オッケー、じゃあこのままもう一丁カードクイいいね、新幹線カード、これで一気に進んでって差を詰めていきましょう、ちゃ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 、でもな結局周遊系のカードがないとやっぱ特急周遊とか欲しい、でもさみんなさあの聞きたいんですけど、おうおう
最高カードあれですね、今あのこいつ雷神がもう喉から手が出るほど欲しいカードですよね。そう、実際さ、特急周遊3億とかだったっけ買うのとさ、特急カードをさ、そのなんか5枚くらい買うのとだったらどっちが得だっていう話になるよね。どうなんだろうな。運気された、運気されたってこと俺進むことできない。しかもしょぼいな、なんでなんで陽気比と同じ数字しか俺進むことができないんだ。これっぽっち、しかも目の前にいるし、おお、選択肢がいっぱいあるな。じゃあこっち行きましょうか。じゃらじゃらじゃってぃ、最果てカード、最果てカード、なるほどな。じゃあこれあれですね、あの一通り90年くらい遊び尽くした私が残り10年間を最果てで過ごすために、ドローンするためのカードっていうところですかね。なんだなんだなんだ、今シュンってなった。あ、急行カードがなくなったっていう話か。オッケーオッケーオッケー。で、急行カードで、あれ、もうこいつゴールできる、まだ無理か。え、ゴールでしたんじゃないか。え、ちょっと待って待って待って、どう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 。あー、なるほどね、なるほどね、プラス駅か、なるほど、あと2マスか、なるほどね。で、あー、折り返し運転、サイコロ2個で折り返す、かわいそう。じゃあ次のターンまたゴールはできないから、じゃあ松坂、いいじゃんいいじゃん、松坂牛、松坂牛のねすき焼きはなかなか美味しいもんでございますよ。ということで、2、じゃあこっちだな。リニア、あ、いいですね、ナイスですね。あれでもリニアって一番いいカードだったっけ、8マスできるんだっけ。あれ新幹線が4でしょ、特急は3、リニアと、あとなんかもう一つあったよね、なんか最後の6個か8個かみたいなのあったよ確か。あれどうだったっけ、もうちょっと覚えてないな。プラス駅で100、まあね、小銭稼ぎしといてもらわないとね。うん、ボンビー売れるものが物件も一つも、物件持ってなかったらあれなんだ、へえ、しょぼ、あ、8個、やっぱリニアが一番なんだな。といったら新幹線とのぞみか、新幹線だから小玉かなんかってことで、誰か一人今一番いる豪快なカードですと。はい、 OK、 じゃあ、とりあえず進んでいきましょう。2、まだ2ですね。あ、じゃあこっち進んでいけと言われているので進んでいきましょう。いいですね、ナイスですね。カード、おおおおおお、あ、どうせあれだろ、俺にイエローカードをよこしてくるジジイカードだろ。記念者じゃん、ブルー10回よほどカードが好きなんじゃろ。イエローカードさすけよ、ナイスカードが欲しかったな。ナイスカードはまあいいや、ナイスですねになるだけでしょ。ということで、ラストターンでございますね。はい、トピックスです。なんだよ、まんじゅう。葬儀はペリー来航の1年前。ということで、1853年でございますね。はい、えらいこと。預金960万。まあ、900、あれ、なんかそんなに、あ、でもそっか、資産いっぱい持ってるからか。そうなんだよな、ね。こいつ1億7000万稼いでやっかんな、ゴールしたことによってね。ということで、特急カードでピッピー。で、このまま行くと、ゴールをされてしまいかねないので、あと2マスで、違う、あと2マスっていうのは分かってるけど、このコンピューターたちがさ、雷神と傭兵たちがさ、あとどのくらいで、うんち、もうどんだけ詰まって便秘やろうか。雷神あと7マスか。7マスだったらまだあと OK だね。ってことは、とりあえず、じゃあ新幹線カードで近づいておくだけ近づいておきましょう。という、くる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 。おお、今回すげえいいカード。いいマスが出たな。ってことで、とりあえず近づくだけ、ちゃ近づくだけ近づいていきましょう。こっちが最多ルートですね。ただこれで陽気比にボンビーカードがつくから、3、2、1。ちょっと待って、あ、どっちも変えないのか。ちなみにこっち行くのはどう ?6、5、4、3、2。行った！ダテルタッタッタッタータッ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 。しかも、外れがねえ、めっちゃ外れあった。ちょっと待って、ちょ。ワイマーです、後藤来たー。まあまあまあ、いいんじゃねえか。あー、なんか喜んでいいのか、喜んでいいのか、喜べないのか、微妙な金額だな。1億6600、あー。あー、全部投資に吹っ込もうかな。オッケー。じゃあ、ということで2年目が終了いたしましたね、決算。まあ1パーとかね、これまでさ、なるのか、10分、20分とか30分とかの動画が15分とかだと、なかなかちょっと物足りないかもしれないけど、やっぱ1年1パーっていうのかね、綺麗かなと思いますんでね。はい。で、それでは今年度の集客を順位発表しまーす。収益額自体は上がってるけど、順位は変わらずってところで、最終的な、そうなんだよな、で、陽気比との差がどんどん空いてくるんだけど、ダブルスコアじゃねえかよ、この野郎。ちょっと陽気比をなんとか叩き落とす手段を考えていかないとなかなかきついですね。はい。ということでですね、今回は以上とさせていただきます。そのままスタートしちゃったやつ。そう。はい。では、また次回パートでお会いいたしましょう。3年目もお楽しみに、チャンネル登録もよろしく。ではまた。富山のさ、上にあるさ、あの左側のさ、なんて読むかわかんない。これなんて読むんだろう。写生？